こんにちは、ゆうたです。今日は記憶的ルームにやってきました。記憶的ルームとはトレンドの最先端を行くインタビューのこだわりの絵本を決めさせてもらい、部屋についたライフスタイルを紹介するコンテンツになっております。今回はもちさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしたらじゃあもちさんについて自己紹介をお願いします。はい、普段美容師していて、あと副業というか感じでシランっていうチームでいろんな洋服作ったりとか、リメイクのブランドなんですけど、いろいろやって、僕はあと絵描いたりとかアート的な活動みたいのをしてます。はい。はい。シランといえば多分以前記憶的ルームでまちゃさんそうですねが出演されていて、だから一緒にやられてるってことですか？そうですね、一緒にもうずっと専門学校からずっと一緒で、うんそこからずっと一緒に描いてます。というわけで今回紹介していただくこちらのご自宅が間取りでいうと 1K になるんですかね。そうですね、はいはい。 1K だいたい平米数とか広さどれぐらいですか？だから多分まあそれぐらい18ですね。はい、はい、18です。ということで、かなり結構アメコミ系のグッズとか、あと洋服とか、そのあたりたくさんあると思うので、ちょっといろいろお話お伺いできればなと思っております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速メインスペース、じゃあリビングからちょっと紹介をしてもらいたいと思うので、ちょっと案内してもらってよろしいですか？はい、はい。ここのスペースはだいたい何畳ぐらいなんですか？ここが7、8畳とかですか？そうですね、ということで、じゃあちょっと早速この、全体のこだわったポイントから聞いていきたいんですけど、どんなところにこだわりましたか？なんかもう好きなもので集めた感じで、やっぱそのリラックスできる空間が欲しいっていうのでやったんですけど、で結構この辺はなんか寝てる時にこういうのがあったりすると結構なんか上がるっていうか気持ちいい感じで寝れるし、であとこの辺にそのなんか植物とか置いて、で木とかは結構気に入ってて、なんか木を乾燥させてテグスとかでいろんなところで縛って、あそこからこうわーってなってるみたいな感じでやったんですけど、なんか結構アメコミ系とかやっぱそういうグッズはたくさんあるって感じなんですか？そうですね、もう結構 SF の映画とか結構好きだから、スター・ウォーズとか、マーベル系とかプレデターとかエイリアンとか、そういうのとかもすごい好きですね。じゃあちょっと早速細かいお話聞いていきたいなと思うんですけど、まずじゃあこちらのスペースからちょっと聞いていきたいんですが、ここは結構フィギュアとかそういったものがディスプレイされてるスペースになるんですかね？そうですね、結構アメコミのアンティークみたいなそういうショップみたいなのも結構行くの好きなんで、その雑貨屋みたいな、そういうとこで買ったりとか。具体的にこの辺はどんなキャラクターのものがディスプレイされてるんですか？キャラクターはもう種類もバラバラでバーンと置いてるんですけど、ハードなロックがすごい好きなんで、キスのフィギュア売ってたんで、これはなんか買いましたね。これはどちらのお店で？これはなんか大阪のユニバの横のなんていうの、あそこのなんかショップみたいなところのなんかそういうところで売ってて、売ってたんだ。全員揃ってんじゃんと思って全員買ったそこでじゃあ一括そこで全部まとめて全部買ってっていうので売ったりとか、これも大阪のそこで買ったんですけど、なんか箱が潰れてるから安いよって言われて買ったんですけど、よく持って帰ってこれましたね。これ送りましたねけど、さすがにこれ持って新幹線も結構ですよねやばい人連れてるみたいな本当そうなっちゃう。そうなっちゃうんで、右側とかは結構スパイダーマンとか。そうですね、スパイダーマン結構ずっともう小さい頃から好きで、小学校の作文とかも将来の夢スパイダーマンですぐらいな勢いだったんでだいぶじゃあそうですね、だいぶ好きですね。小さい頃実家から持ってきたやつとか結構ありますね。だからそうなんですね。ですね。そしたら、このスパイダーマンの絵の隣にある、これちょっと写真ですか？写真が額装されてる写真はそれなんかテイラー・スウィフトのアルバムに、そうなんです、テイラー・スウィフトを一時期すごい好きで、でなんかそのアルバムに入ってたやつのチェキみたいなのが入ってて、最初てっきりお母さんとか付き合ってる彼女とかかと思ったら
そうそれテイラー・スウィフトよく見たテイラー・スウィフトでしたね。そうそうはいはい。でこの楽が結構これ気に入ってて、なんか神奈川県の座間にあるなんかリラクマだっけ、リラクマっていうなんかそのアンティークショップがあって、なんかヨーロッパとかインドとかのそういうなんか家具とかを集めて売ってるところで、お店の雰囲気とかすごい好きで、ショールームみたいのも2階で作ってあって、そこもなんか置き方とか全部かっこいいし、よく行きますね。地元に帰った時は行けたら行く感じですね。そしたらあとはこの下の方にあるこのベンチ、椅子って言ったらいいんですかこの2脚めちゃくちゃちっちゃい椅子があります。これは何ですか？これはなんかその幼稚園の椅子なんですけど、自分が働いてるサロンでたまにいろんなクリエイター集まったりして、中の一つで売ってたんですけど、実家が幼稚園で売っててその幼稚園の椅子をもう使わなくなったやつを持ってきてくれて、あんまないじゃないですか、こんなちっちゃい椅子ないな。このサイズ感だともはやなんか逆に使い勝手いろいろありますもんね。逆にそう、なんか台にしたりとか、いろんな上のもの取ったりとかそういうのも使えるし、なんか面白いし、人が座ってても可愛いなみたいな思って買って、両方この色だったんですけど、こっちはなんか塗ってなんか加工して販売したりしてみようかなとか思ったけど、何にもアイディアが浮かばず白く塗ったままっていうとりあえずこれからですねけどっていうやつですね。わかりました。続いてお隣が、ここデスクとかありますけど、ここは主にどんなスペースとして使ってますか？ここはまあ作業したりとか、あとはなんかもう結構作業できないぐらいいろんなもの置いちゃってるんですけど、音楽流してなんかそのシランの絵描いたりとかですね、基本は。なんかこのデスクの引き出しなんか面白いですね。なんかそう多分引き出しで、そうですね、これもともとパソコンとか多分このキーボード置いたりしてたりするんだと思うんですけど、ちょっとごちゃごちゃしてるんですけど、アクセサリー置いたりとか、サングラス結構好きでいろいろサングラス集めてたりとかしてて、ブランドのサングラスすごい好きで、旅行とか行ったら絶対買っちゃうみたいな、海外旅行行ったりしたら。ちなみに最近買った、サングラスでもいいんですけど、なんかお気に入りのものとかがあればちょっと。でも最近はもうこれですね。全然普通に旅行とか行ってない、これ日本で買ったんですけど普通に買ったんですけど、これは最近めっちゃ気に入ってるバレンシアガなんですけど、これですね。ごつーと思って。確かに結構大きいですね。そうおお。なんか結構あんまりここが結構気に入ってて、あんまごついのないなと思って。確かにフレームしっかりしててかっこいいですね。いい感じ。バレンシアガ最近めっちゃハマってて、ごついからなんか置くのに結構困る置く場所がだから今ちゃんとこうしまって、そうしまって置いてて、全然まだ開けてないのとかもあってそうなんですするぐらいなんで、っていうのとか、あと神社巡りがすごい趣味で御朱印集めたりとか、地元の江ノ島神社の御朱印帳なんですけど、いろんなとこ行ってますね。なんか全部一周埋まっちゃってるんですけど、ここに行ったなんか神社の記そうですね、憶というかあれが御朱印つけてるってことですか？そうですね。どこの神社がお好きですか一番？いやーでも箱根神社は結構好きで、九頭龍って言って9個頭のある龍がいるところなんですけど、そこはなんかすごい気持ちいいし浄化されますね。そうなんだ。ロケーションもすごい良くて、多分みんな見たことあると思うんですけど、湖のここにでっかい鳥居があるみたいなところで、その上に神社があって、そこは結構なんか気持ちいいし、でなんか優しい神様らしくて、そこの九頭龍さんはそうだから結構甘えちゃってますねそういう感じのなんか面白い、だからそういう話も面白いなと思って、ここの神様は優しいよとか、なんか他のとこの龍神は厳しいとか、なんか海系のその龍はすごい優しいらしくて、山の龍神は結構厳しいとか、そういう話があったりとか、なんか結構そういうスピリチュアルみたいなのもすごい好きだし、なんか目に見えないものってなんか結構かっこいいなとか思ってますそうですね。じゃあそういうとこに行ってそうリフレッシュして、リフレッシュして、
っていうのでこういうの結構やってます。はいはいはい、わかりました。そうですね。あとはじゃあちょっとデスク上のお話また聞いていこうかなと思うんですけど、うん、このまたペットプールとかのこのフィギュアが収納されてる、このまたディスプレイ棚って言ったらいいんですかね。これ、はい、これがまたアンティークっぽい、そうアンティークの家具なんですか、はい、これは。これなんかインドの家具らしくて、インドかな、インドの家具でなんかすごいこのはげてる感じとかすごいかっこいいなと思ってこれも買ったんですけど、そのさっき言ったお店、テイラー・スウィフトが入ってるところのやつで買ったんですけど、なんか別のこれと全く違うものを入れたいなとか思って、もうなんかこう完全趣味のものを入れたら結構面白いなとか思って入れてます。はい。そうですね。あとはこのゴジラのこのオブジェ、これは何ですか？これね、実はティッシュケースになってて、これティッシュがこう出るっていう、東宝シネマで売ってて、なんか安いと思って、これで5500円なのみたいな。そう意外と安くて、確か5500円3種類ぐらいあって、この平成のこのゴジラと昭和のゴジラと、あと新ゴジラがあって、そうなんですよ。でこれが一番なんか可愛いっていうかかっこいいなと思って買ったやつです。でなんか普通に自分のアクセサリーかけてちょっとギラギラなゴジラな感じでも意外と合ってますよね意外とそうですよね。そうなんかいいなって感じでつけたりとか、あとこっちとかはまあ普通に X メンとかも好きなんで、そのウルヴァリンとデッドプール、この2人結構好きなんで、これのなんかボビンズヘッドっていうシリーズで、頭が揺れるシリーズなんですけど、結構いろんなキャラクターのがあったりして、そうなんですよ。この2人は結構いいなっていうのでとかありました。はい。あとはその下香水ですね。がここいくつかありますが、この辺の香水についてもちょっとなんかね、この香水は別にそんなに僕香水こだわりなくて、でもただこのジミーチューのアイスっていうやつはなんかすごい夏っぽくてずっと使ってますね。今年の夏はずっと使ってました。あとなんか韓国の香水とか、これなんかよく分かんなかったんですけど、なんかいい匂いだなと思って2個買ったんですけど、1個は別にそんな使ってなくて、こっちはめっちゃ使ってます。番号もよく分かんないんですけどすごいいい匂い。じゃ結構直感ですね。買いで選んでいるって感じ。今日なんか新しいの欲しいなって思ってはいます。あとじゃあそしたらちょっとまたお隣行こうかなと思うんですけど、このマーシャルのスピーカーの上、これはもうマイティーソーまあそれ以外ありえないですよね。そう、ムジョルニアで多分みんな持てないんですけど確かにこれ相当重そうですけど、相当重いんですけど、これはオブジェなんですか？これオブジェなんですけど、なんか一応なんで貯金箱になってるのかわかんないんですけど、貯金箱なんですか？そのここ開けるとなんかこれがある謎なんですけど、じゃあ一応貯金もできるみたいな。そうですね、しないですけどしないけど、これなんかバランス保つの大変そうですね。なんかあるんですよ、ここになんか四角くそこにはめるここにはめるようなあって、あと時計も可愛いですね。これはでもなんかニコアンドで買って、ET だと思って、なんか ET コラボみたいなのですごいやってましたよね、この間。結構最近なんですか？だけど1年前ぐらい、なんか可愛いと思って、そうですね、 ET もすごい好きですね。あとデスクのこの下、ちょっとしゃがんでもらいたいんですけど、この下にあるこれは何ですか？これは一応ストーブで、なんかニトリで買ったんですけど。ニトリでこんなの売ってるんですね。そうなんですよ。なんかニトリ意外と可愛いんじゃないかなと。つけたらここから温風きて、なんかこうなんかメラメラするみたいな。本当だ。じゃあ薪のストーブっぽい感じ。そうです。もうデザイン重視のストーブみたいな感じですね。結構普通にお部屋も温まりますか？結構あったかくなります。この広さだったら全然十分だなっていうぐらいなんで。これめっちゃ可愛いですね。可愛いですよね、意外と。でこれカラーが何色かあって、黒とブラウンもあったかな。そうなんだ。そうですね。
っていうやつですね。であとこれもなんですけど、これすごい好きな雑誌があって、ニュートラルカラーズっていうカルチャー雑誌みたいのがあって、全部イソグラフで作ってたりして、雑誌のこれ非売品なんですけど、そのノートなんですけど、それの余った端材で作ったノートなんですけど、それが全部こういうイソグラフで作って全部刷ってるんですよね。手で刷ってたりしてる雑誌で、すっごいかっこいい雑誌で、作り方とかも。その雑誌はサロンに置いてあるんですけど、めっちゃおすすめです。ニュートラルカラーズっていう雑誌のやつ。雑誌のなんかイベントやったんですよ、サロンで。その時にもらいましたやつですね。かっこいいです。ありがとうございます。続いてベッド周り紹介していただきたいと思います。まずはじゃあちょっとこのベッド上のちょっとお話を聞いていきたいんですけど、非常にこうカラフルというか、この辺はなんか色とかはなんか自分で決めたりとかしたんですか？色めっちゃ決めてて、このやっぱベッド周りは黄色で揃えたいと思って、だからカーテンも黄色にしたし、あとこの黄色にして、すごいライオンキング好きなんでシンバのぬいぐるみとか置いたりとかですね。なんか結構ほんと黄色で、なんか黄色で寝た方がいいよって言われたんですよね。あ、そうなんだ。でこの辺は黄色でとか一応全部色分けてたんですけど、最初は。でもベッドだけが残って黄色でこの辺でやっててる感じですね。その色とかはこれなんかベッド上にブランケットがこう2枚重なってるみたいな感じなんですか？今そうですね。これは普通に ET のなんか可愛いなと思って買ったんですけど、っていうやつで、この下のこの花柄の、そうですね、これはどこで買ったんですか？これはなんかこういう柄になってるんですけど、アンティークのそういうのを置いたりしてるところのイベントに行った時に売ってて、アメリカのなんかそういうベッドシーツみたいなで、本当は多分これダブル用なのかな、結構大きいんですけど、ちょっとあの辺とか折ったり切ったりしてやって、ちょうどベッドの下も隠れるから。確かに隠れるのいいですね。そう、ベッドの下に物も入れれるし、確かに収納隠せる、ね、収納隠せるからいいなと。あと柄もすごい可愛いし、ちょっと緑とか黄緑とか黄色っぽいし、こういう感じにしてみてみたいなですね。そう。あとはこのやっぱベッド上といったら何といってもこの上についてるこのタペストリーというか、これはまずどうやってこれくっつけてるんですか？これも普通に画鋲で天井にバーン刺しちゃってるんですけどアジアン雑貨みたいなところで買ったんですけど、お店にこうやってあったんですよ。こうなってて、あ、これめっちゃいいじゃんって、ベッドの上やったらなんか上見たら楽しいじゃんと思ってこれやってみたいな感じですね。なんか丸みもいい感じですね。ここシワ一つなしバーってなるからいいなっていうのと、あと植物こう置いて、植物もこの辺はたくさんありますけど、この植物を置いてる手前側のこのベンチって言ったらいいですかね。これですか？はい。けどこれもIKEAかニトリどっちかですね。あ、そうなんだ。そうなんですよ。なんかサーフボードみたいな形で、なんかここに一段欲しいと思って高さ大事、高さ出したくて、そうで買ったんですけど、雰囲気がすごい合うなと思って、その植物置いたりするのに。あとはその下のこの雲のオブジェというか、これライトなんですけど、これつくんですけど、照明なんでつくんですけど、これ普通に IKEA で買ったやつなんですけど、なんか子供部屋みたいにしたいなと思って、一応部屋のテーマみたいのがなんかあって、アメリカの子供の部屋みたいなのが一応そういうテーマにしてて、だからいろいろちょっと子供っぽいものがいっぱいあるんですけどっていうので、これなんかめっちゃ子供っぽいじゃんかわいいと思って。かわいいですねこれ。さっきちょっと冒頭でちらっと言ったとこの枝って言ったらいいんですかね。はい。これはワイヤーとかで止めてるってどういう感じで今？これはもうこことかもうテグスでいろんなとこからサーッってやって。これはもともとうちのサロンの目の前がお花屋さんだったんですけど、そこで木をもらって、
乾燥させてずっとサロンの屋上に置いておいて乾燥させて持って帰るのめっちゃ大変でしたね確かにこれそうなんか寂しいなと思って一回木つけたら木だけでも寂しいなと思ったから、はいはい、なんか IKEA とか行ってなんかツタみたいな売ってたから、はいあこれちょっと乗せるだけでいいやファーって適当に乗せたらそういうことなんだ。そうなんかいいなっていうのとでよくなんかキラキラ光るはい、やつを絡めて夜つけたりするとあおもろみたいなあじゃあ照明もこれ普通につくんですか？つきますねそうなんだ。そうへっていうやつですねーはいはい。であそこに「スター・ウォーズ」のまあ大きなポスター。ダース・ベイダーがいてはいはい。なるほどね。はいわかりました。ありがとうございます。はい続いてソファースペース紹介していただきたいなと思います。はいまずじゃあちょっとこのソファーからお聞きしたいんですけど、はいこれまずソファーは今ソファーの上にこういうブランケットとかをかけて使ってるっていう感じですか？そうですね引っ越した時にお兄ちゃんがなんかくれたんですよねソファーベッドこれソファーベッドになるんですけどへ変なとこに座るから型崩れみたいなーしちゃってるから一応こういうのかけてなんか一応よく見えるようにみたいなうん感じでやってますねうん、ブランケットはどちらで購入したんですか？これはアナスイですねアナスイ、はいはいはい海っぽい柄みたいなのすごい好きでうんうん、こういうのやってます柄でいいなっていうあとはこの黒いこの収納スペースって言ったらいいんですかね、まずこれ自体はなんか何なんですかこれは？これは何なんでしょうかねこれは棚ではないですよね。棚なんですね多分棚でこれもニトリとかですねもうほんとそういうとこで買ってるんでこれもともと上はベッドだったとか？いやでも収納なのかな収納なんだあんまよく分かってないですねこれいいなと思ってパッて買ったんで下は普通に洋服ラックとして使えて上は大きいものをそうっすなんかいろいろ置いたりとかそういうのでやってますねこっち T シャツここだとそれこそこのマーベルのそうまたこれはアイテムがありますがこれは何ですか？これキャプテンアメリカの盾でこれもさっき言ったトイサピエンスで買ったんですけど、すごいですねこれ結構リアルですね。そう重厚感とか重これをそうですね。そうもちゃん持てるやつちゃんと持てるんですか？ちゃんと持っててここにはめれるはめれるんですね。ガッてできるすごい。ちゃんと防犯で置いてます万が一ね変な人が来たらとか、はいはい、あとこっちのデッドプールの頭もあ本当だ頭もここにある。これやばいんですよなんかこれ入れると毎回ランダムなんですけど音はこういう感じでっていうすごい。こういうなんか音とかに反応してなんかちょっと頭ちょんとか触ったりするとこう動くへえ。めっちゃリアルでなんか瞬きの仕方とかがすごいちょっですよねとリアルです。これもうなんか結構やばくて顎もちゃんと動くしすごい。これ声に反応するんですか？声とかにも反応するしあとアプリがあって目覚ましにできるんですよへえ。でもこれ一回目覚ましにした時に目覚ましが狂ってたのが夜中に喋ってめっちゃ怖かったからほとんど停止なんか心霊現象みたいになっちゃいます。そうそうしかもめっちゃ喋るしそうすごいですね。っていうやつですねこれどこで買ったんですか？これはアマゾンですねアマゾンに売ってるんだ。アマゾンでもともとこれがあるっていうのは知っててめっちゃ目開いたまんまそうっていうので買ったんですけど、はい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 。いやなんかこれやばいなと思ってうん。買ってっていうやつですねあとはじゃあそのちょっとスツールも聞いてもいいですか？これはなんか上に貼ってるんですか？もともとそういうデザイン。これはなんかホームエコノミクスなんちゃらみたいなはいブランドがあって廃棄したもののベンチとかにこういうのを貼り替えて新しいものにするみたいなのをやってるブランドでなんかそこのデザイナーの人がたまたまお客様で来てでこういうのやってて今TSUTAYAで「ポップアップやってるんですよ」って言って行ったらめっちゃ可愛くてこうやってあとライトとかいろいろあってでなんか自分のやってるシランにすごい似てるなとか思ってその新しいものにするとかそういうのが結構なんかすごいビビッときて「あじゃあもうこれ買います」って言って買ってめっちゃ可愛いな、うんうん。なんかすごいトーラスの柄とかだったり
いろいろあって、これかわいいと思って買ったやつですね。その時オレンジハマってたから多分オレンジにしたんです、っていうやつですね、これは。じゃあそしたら洋服のちょっとお話を聞いていこうかなと思うんですけど、今洋服ねちょっとピックアップでかけてもらったりとか、あと上にもあったりすると思うんですけど、洋服はやっぱりお好きですか？めっちゃ好きですね。洋服もほとんど洋服ばっか買っちゃいますね。なんかちょっと今回はねいくつかピックアップでちょっと選んでもらったので、それをちょっと順番に紹介していただいてもよろしいですか？そうですね、これがまずブラックミーンズっていうブランドと、あとフラグスタッフっていうブランドのコラボなんですけど、これセットアップでなんか全部その一個一個手でやってるみたいで。手でやってるんですか？そう、全部これもう一生作んないって言ってて、こんな面倒くさいの一生作んないってデザイナーが言うぐらいのやつなんですけどでそれを買いました。セットアップで何かの時に着たいなとか、普通に着てるんですけど、イベントの時とか着たら結構かっこいいなっていう、デニムっていうかそのデニムジャケットの形で全部両方あって、かっこいいっていう黒でいいなっていうのと、で次これがリーバイスの普通のデニムなんですけど、これは高校生だかの時に自分で穴を開けて、自分でダメージ作ったやつで、シランの始まりのやつみたいな感じなんですけど、でもこれなんかこの開け方って見たことないと思って、でめっちゃデタラメに開けて育てた感じですね。なんかこういうのがちょうちょ出てきて、いい感じになってきたみたいな。結構じゃあもう何年間も着てるんですか？そうですね、結構気に入ってます、っていうやつと、あともう僕が結構最近もう終わっちゃったブランドなんですけど、一番好きなブランドがあって、ラフシモンズっていうブランドなんですけど、この間終わっちゃったんですけど、ブランド自体がデストロイデニムっていう形のデニムがあって、すごいそういうデニムでズボンが2枚つながってるみたいな感じなんですけど、これとかこう中に本当はそういう作りになってるのか。そうなんですよ。最後の一着なんで、そのラフシモンズのめっちゃこっちもラフは結構あるんですけど、すごい好きなかっこいいなっていうパンツですね、っていうが結構気に入ってるのですね、服は。あと T シャツも結構すごい古着が好きなんで結構いっぱいあってる感じです、この辺は古着と全部分けてて、T シャツめっちゃ多いですね。なんか洋服は普段こう購入される時の、それこそサイズ感とか素材感とか、なんか好きなこだわりというか何かありますか？こだわり、系統はそんな絞ってないので、結構いろんな服を着るんですけど、いろんなブランドの服とかも着るしなんですけど、その時の気分によるんですけど、ちいちゃいのも着るし、めっちゃ大きいこういうダボっとしたのも着るしっていう感じで、あんまり絞ってはないですね。ちなみにちょっと本日着用されてるコーディネートについてもちょっとお話を聞きたいんですけど、じゃあ上からちょっと下まで順番にお聞きしてもよろしいですか？上はこれヒステリックグラマーと何のブランドか忘れちゃったんですけど、なんか新しい若手がやってるブランドでめっちゃかっこいいなと思って買って、サイズ感が良くて、プリントなんかね貼ってるんだ、そうっていうやつでめっちゃいいなっていう感じので、フードの大きさとかすごい良くて、こうかぶった時にここの残るし、ちょっとなんかジェダイっぽいなとかいろいろそうみたいな感じでいいなっていう、このフードの深さとかがいいなっていうのと、でパンツはこれシュプリームの去年のやつなんですけど、なんかこれその時ちょうど本当にさっきもいろいろインドのとか話したんですけど、そのアジアのそういうインドとかそういうのハマってたから、この柄かわいいと思ってお店に入った瞬間目について、これ買いますっていう感じで即買ったやつなんですけど、でなんか結構こういうストリートっぽい格好もするし、ちょっと裏腹のロック系の格好もするしとか、
そういう感じで多いですね。 T シャツとかもヴィンテージの T シャツすごい、バンティめっちゃ好きなんで、バンティはめっちゃ着ますね。なんかショップはいっぱい着ます。はい、そういう。わかりました。ありがとうございます。はい、ということでもつさんの記憶的ルーム撮影させていただきました。最後に軽くお話をお伺いしたいなと思うんですけど、はい、このお家のコンセプト、言葉で表現するとしたらどんなご自宅でしょうか？そうですね、あれですね、自分も表現してる感じなんで、もうザ・持松俊介って感じの部屋ですね。もう僕のブレインがこんな感じなんで、なんかちょっとごちゃっとしてて、ちょっとカラフルで、みたいな感じですかね。もう本当好きなものしか、自分を表現するもので集まってる感じですね、っていうお家です。結構なんか家具とか、そういったものってよりかはすごいこうなんだろう、感覚でフィーリングで結構いろいろ選んであれですね、ブランドでっていうよりかは。そうですね、結構そういうものが多くてですね。ちなみにこうインテリアとか、雑貨とか購入する中でよくチェックするブランドとかセレクトショップとか、そういうものはあったりしますか？そうですね、でもさっき紹介したアンティークのリラクマっていうショップはめっちゃかっこいいし、その店主のおじさんもめっちゃ面白いし、いろんなこと知ってるし、いろんな家具の話もしてくれるし面白いんで、そことかですね。あと洋服は結構原宿の LHP ってお店でよく買うんで、あそこなんかかっこいいし、そこも店員さんめっちゃ面白いし、ずっと長い関係でいますね、っていうのとかですかね。ありがとうございます。そしたらじゃあ最後にもつさんの方から何かお知らせだったり告知があればしていただければと思います。はい、シランっていうブランドをやっているんで、僕のインスタグラムがもち_SSSXX って名前でやってるんで、そこの URL から下にシランショップっていうのがあるんで、そこで僕のリメイクの古着だったりとか、リメイクの服だったりとか、いろいろな T シャツだったりとかいっぱい売ってるんで、よかったらチェックしてみてください。結構最近もいろんな著名なアーティストの方とかも着用されてます。そうですね、最近すごい海外のアーティストも来てくれてるし、なんかオースティン・マホーンって僕もつながった時びっくりしたんですけど、電話来て、急に電話が来るメンバーから、メンバーから電話来て、次やるよって言われて、みたいなびっくりしますね。びっくりして、それで教えてもらってとか、あとそうです、日本人のラッパーの方とかがすごいいっぱい好んで来てくれてるので、彼らが結構宣伝してくれたりしてるから楽しいですね。なんかそういうつながり結構面白いなって多いです。結構ね、多分気になる方もたくさんいらっしゃると思うんでぜひシランと松さんのインスタグラムチェックしていただければと思います。というわけで今回の記憶的ルームはこれで終わりたいと思います。ゲストは松さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。